Stay ba kayo for the awards? Kailan ba yun? 5. We're leaving ng 5th because Pareho tayo.お待たせいたしました。それでは本日のゲストにご登場いただきましょう。皆様大きな拍手でお迎えください。犬堂一心さん、高橋英樹さんです。客席からのご登場となります。ようこそお越しくださいました。はい、まずは一言ずつご挨拶頂戴したいと思います。お願いいたします。犬堂です。今日はよろしくお願いします。わざわざお越しいただきありがとうございます。高橋です。どうも今日はありがとうございました。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。私も映画を拝見させていただきまして、本当に小林監督と京子さんが映画とともに歩いてきた二人三脚が温かくて、とても羨ましくなるような夫婦像で、そして映画と向き合う姿といいますか、人生の先輩から学ぶべきこともたくさんあって、響く言葉もたくさんあって、そして映画がこうして日常生活の中に見られるということがどれだけ嬉しいことなのかということをすごく感じさせてもらったとっても温かい映画でした。ありがとうございます。なのでこの作品の思いというものを今一度改めて少し語っていただければと思います。犬堂さんお願いいたします。この作品はですね、もともとその大林さんのことは僕はもう19歳ぐらいから知ってるんですけど、10代から知ってて、で僕がピアフィーリングフェスティバルというフェスティバルに入選した時の審査員が大林さんだったんですね。その頃から会い始めて、その後、家が近所ということもあって山田さんと大林さんがそれで特に何ということもなく会うみたいなことも意外とあったりとかしてたわけですけど、大林さんが花形見の時に、病気だということになられて、でその後に何もできないんですけど、ちょっと励ますっていうのも変なんですけど、会いに行ったりとかして、編集も途中で見せてもらったりとか一緒に食事したりとかまたしてたりとかしたんですけど、でもそれでも大林さんを撮ろうとかっていう気は全くなかったんですね。それでただ高橋英樹さんは英樹さんでまた別に僕と友人としてしょっちゅう会ってたわけですけど、英樹さんが大林さんを撮りたいって言ってるんですよ、横で。英樹さんがね。でそれで英樹さん撮りたいって言ってるけど、僕は大林さんを今撮っても分かりやすく言うと NHK とかも撮ってたりするんですけど、どうしても視点がすごく反戦の映画作家みたいな視点だけで語られることがすごく多くなってて、花形見と、最近作ってる3部作のせいだったりとか、分かりやすい視点なんですよね。これ NHK 批判してるわけじゃないですよ。でも意外とね、テレビのそのディレクターさんとかね、プロデューサーってすぐ分かりやすい視点にで何でも語りたがるので、でも僕からすると大林さんってね、全然それだけの人じゃないわけですよ。19から知ってるから。全く正常の同じ住人で19から知ってる、本当に8ミリ映画出身の先輩なんですよ。だからでも英樹さんが撮りたいって言ってるけど、英樹さんがまた同じような分かりやすい視点というか、批判はしてませんよ。はいはいはい、結局それでしか語れないかよみたいな視点で、批判してるみたいになっちゃいますよね。それがすごくバカバカしくて、ある意味で、それで英樹さんが撮りたいって言ってるけど、僕が撮るんだったら京子さんとの話だなと思ったんです。それは僕も初めて大林さんの事務所に行った時から迎えてくれたのが京子さんなんですよ。でそれで大林さんが編集室で編集してる背中がいて、僕が待っている時に僕は16名作った映画を店に行ったんですけど、そしたら待ってる間に相手してくれるのは京子さんなんですよ。だから僕の中とかついみたいなところもあって、だからそれだったらやっぱり2人って珍しい2人だから、ずっと夫婦で映画作ってるなんて。だから英樹さんが大林さんを撮りたいんだったら、じゃあ京子さんの話でもいいって相談したんです。で京子さんの話でもいいんだったら僕もそれに乗るから、一緒にやるっていうことで、それでADK の江川さんってプロデューサーに話して、それでワーワーの遠藤さんのとこに持ってってもらって、
そしたらその視点でもやってもいいって言われたんで、それでこういう感じになったってことですかね。出来上がるまでのことで言うと、ちょっと英樹さんが補足してください。なんかいやもう十分お話しされたんで、ほぼほぼそういう感じ。補足させていただくと、山田洋次監督がそのシネマ会という形で、いろいろそうそうたる映画監督の方と、ご一緒に、あれは一種のサロンですかね。はい。はい、でそこで、私も、当然犬堂監督もいらっしゃって、大林監督もずっといらっしゃると。で私も末席の方で時々拝見させていただいたんですが、やっぱりその大林監督がいわゆるオフィシャルで語ってらっしゃるお姿とまた違うかなりなんていうカジュアルといいますか、そういう言外のところでその佇まいとか、そういうものに非常にやはり学ぶところも多かったですし、得るところも多かったので、やっぱりそういう形でどちらかというと一種カジュアルな、はい、そういう部分の大林監督から見た映画史みたいなところを、犬堂監督にご相談させていただいたところ、京子さんというお話もいただいたので、もうぜひやらせてくださいっていう感じで僕は、やらせていただいたっていう感じです。あと2人ともやっぱり大学時代に8ミリを作るところから映画を作り始めているので、その撮影所でから映画を作ってるわけじゃないんですよ、僕たちも。そういう2人の、年代的にも大林さんっていうのはそういう人たちにとっての一種の指針なんですよ。なんていうんですかね、パイオニア、なんていうんですかね、開拓者。あの人一人でなんかね、尾道からね、分かんないけど駅馬車に乗って出発してどんどん切り開いていくみたいなところがあって、その8ミリから今度 CM やって、それから映画界に入っていって、今度自分のプロダクションで新しくいろんな地方で映画を作っていくっていう、どんどん開拓していくっていうんですかね、そういう人なので、そっちの視点をその奥さんと一緒にやってった視点なわけですけど、そっちをそれをなしでね、大林さんを語ってもあんまりね、僕の中だとね、すごくね、なんか偏ったものに見えてしまうというのがあって、それで相談してこんな感じになってる。お二人ともだから英樹さんも分かるんですよ。その僕のその8ミリを一緒に大学時やってたので、すごくよく分かってくれるというか、何の疑問もないっていうんですかね、この視点でこの映画作品を作るということに関しては。ということは今まであまりその視点で描こうと思った方がいらっしゃらなかったってことなんですかね。大林さんのことをそういうふうにということです。本はねいっぱいあるんですよ。大林さんが自分でね書くので、あと大林さん喋り始めるとすぐ3時間ぐらい喋りますからね。これね、だって80分ぐらいしかないんですよこれ。大林さんの話聞くと、この同じ内容大林さんから聞いたら1週間かかりますからね多分。ということはこの映画を編集するのとても大変だったんじゃないですか。その大林さんの語りがたくさんということは。そうですね、いつもですと監督お一人でお話しなさるので、すごく長くきちんととうとうとお話しされるんですが、今回は京子さんとご一緒にいらっしゃったので、さすがの監督も京子さんがお話しし始めると唯一ちょっと黙っちゃうというか、聞き手に回られるというか、そういうのもありましたので、その掛け合いもちょっとすごくなかなかあまり他では見ることのない大林ご夫妻の姿かと思います。大林さんが話している時に京子さんからスッと入ってきて言葉を奪う瞬間が何度かなるんですけど、大林さん一瞬目が泳ぐんですけど黙りますよねあれはね、京子さん以外できないんでなのでそういう大林監督の何ですかね、私たちが普段見られないところがたくさん入ってる映画だったと思います。はい、ありがとうございます。それでは皆様からせっかくの機会ですので、皆様からの質問を受け付けてまいりたいと思います。質問のある方、手を挙げていただけますでしょうか。一番前の方、手が上がりました。とても興味深いドキュメンタリー見せていてありがとうございます。僕はちょっと気になったのは、京子さんクローズアップなんですけど、2人のお子様いらっしゃいますよね。それのなんていうかちょっと描ききれてない部分というか、実際どんな方なのか、どんな役割をされてる方なのか、ちょっとご存知でしたらちょっと。ちぐみさんのこと？ちぐみさんは大林さんのうちはお子さんが1人で、ちぐみさんだけで、もうちっちゃい時から大林さんの映画に出てたりするんですよ。いつか見たドラキュラとかにも出演したりとかする人で、映画評論家とか映画について語るっていうこともやってるけど、今料理の仕事をやられてるんですよね。で映画を作る方、メイキングを、あと現場でメイキングをしてたりすることもありますけど、
それ以外に何か知りたいことありますか？今回プロデューサーと監督という関係性で、基本的にもともとはワウワウのドラマということで、ドラマじゃない、ドキュメンタリーということで、まず1時間枠の中で、語ろうということになってましたので、当然そのご家族のこととか、特にハウスの原案はちぐみさんがお書きになってらっしゃるんで、そういう側面もあるにはあったんですが、ちょっとあんまり広げちゃうと尺の中に入らないなということで、はっきりそのご夫婦のお話にしましょうということで進んでいきました。はい、よろしいですか。はい、ありがとうございます。続いて質問参りましょう。後ろで大きく上がりまして、後ろから2列目3列目ですかね、真ん中の。はい。この作品を大林さんはご覧になったんでしょうか。そしてご覧になったとしたら、その感想などどのような感想があったかお聞かせください。もともとのワウワウの番組の放送の時点でDVD の方を渡しさせていただいて、ご夫婦でご覧になったというお話をお伺いしまして、ラッシュの時から見てます、完成しても見てるし、で非常に食い入るようで見たっていうふうにおっしゃってました、監督ご自身。でもなんか出来上がったものについて大林さんと話してないよね。直接そういえばまだお話ししてないですね。気に入らないってことはないと思うけど気に入らないってどういう感じなんですかね。でも何も言わないってことはとりあえず大丈夫、いいんじゃないのかな。でも京子さんからそういえばなんかお会いして、すごい良かったってお話は。なんかね、人から言われたっていうことを京子さんがすごく言いますね。良かったって言われたのよって言って京子さんからLINE が来るというか、そのメールが来るとか、可愛かったって言われたとかっていう連絡が来ましたけど、はい、よろしいですか。はい、ありがとうございます。でも犬堂さん、その10代から監督のことを知ってらっしゃる立場として、この作品を作っていく上で改めて知っているけど、また今回さらに驚かされたとか、新しく気づかされたようなことってあったんでしょうか。僕が初めて僕自分が高校生の時8ミリで映画作って、会った大林さんってすごい大人だったんですね。ものすごい大人に見えて、だけどなんかその後大林さんがどれだけ映画作ったかも知ってるし、でもずっと作品を作るのにすごく長く見てきたってことはなかったから、長いスパンずっといて思ったのはなんて言うんですかね、本当に想像以上に全身全霊映画作家ですね。僕は大林さんがこんなにいっぱいテレビもコマーシャルも映画もいっぱい作ってきて、ずっと作ってるっていうことに関してすごいなと思ってたし、ある程度なんていうんですかね、本当に小田切さんっていう電通の小田切さんってすごい有名な CD の方なんですけど、言ってましたけどフィルムを食べて生きてるぐらいの人なんだよって僕言われたんですね、小田切さんから。それ分かってたどっかでは分かってたんですけど、本当にそうだなってことですね。もう本当にね、体調ね良くなかったりしてるの分かるわけですよ。分かるのにずっと編集してますからね。来てずっと編集始めたら編集して、ダビング始めたらずっとダビングしてるんですけど、全くね緊張感っていうかね解けないんですよ。もうずっとやるんです。アフレコ15日って言ってますけど、その台本を見たままずっとそのセリフのどう直すかとか新しく足すかをずっと考えてる。朝来てから長い時夜中の2時とか3時までやってるわけですけど、で最後椅子から立てなくなっちゃうぐらいまでやるんですけど、全く途切れずにずっとやってるんですよ。だからこの全身全霊映画作家っていうことが本当にそういう人っているんだなって、なんか自分も映画作ってて今言いながら恥ずかしいですけど、それは分かってたけど、この作品を作ってリアルに本当にそうなんだなと思いましたね。分かってたけど本当なんだなみたいな、そういう感じだよね。高橋さんいかがですか。そうです。ちょっとこのドキュメンタリーなんかも出てくるんですけど、ちょっと一瞬ご気分が体調を崩されて、横になるシーンありましたね。実は前がちょっと本当に実はかなり体調、でさすがにその瞬間というのはもう僕らどちらかというと
皆さんと一緒に介護させていただく立場にいたのでカメラ回ってないんですけれども、であそこで一瞬倒れられて、でその後、でもすぐ本当に、あの時カメラ回せるはずないよなとか思っていたら京子夫人からお話が来て今信彦がカメラ回した方がいいって言うからおいでよって言われて、それで撮らさせていただいた感じなんです。ですからそういう状態の中でも多分ご自身の言いたいことやあるいは映るあるいはその映画で本当に電気のフラッシュみたいなものが雷のエフェクトのように見えるねっていう本当にそういう瞬間でも映画作家であり続けてるっていう。であの後本当にまた編集に戻られるんですよ。ですからそのバイタリティといいますか執念というかそういうのは本当にちょっと見たことのない監督のお姿だったなっていうふうに思ってます。あれなんですよ、こっちの作品を心配してるというか、出来上がりをだからこっちの作品のチャンスだって倒れながら判断してるんですよ。そうなんです。それはね僕も同じで、最後にピアノを大林さんがピアノはって言い出すじゃないですか。僕ねはっきりね構成案に書いてあるんですよ、最後ピアノ弾くっていうの。大林さん読んでるから、だけどその話を打ち合わせしてないんですよ。だから僕はどっかでいい感じで大林さんがピアノを弾く状況に僕が誘導する、散歩のところから全部僕が誘導する役なので、どっかで最後ピアノに誘導しなきゃいけないんですね。それではっきりばらしますけど、ピアノを最初から出しとくって言われた時に「いやダメだ、ピアノが出てくるのがいいんだから引っ込ましといて」って僕が言って引っ込ましてるわけですよ。カーテンが開いて出てくるのが絶対編集の時良くなるからちょっとしまっといてって言って、カーテンで閉めてあるわけですね。だからどこにもないんですよピアノ。だけど絶対にピアノ弾くことになるっていうのは大林さんは構成案見て分かってるから、あれ演技ですからね、はっきり言って。すごいあれはもう僕とのインタビューはずっと言ってて、そろそろ終わりですねって言ったら、じゃあ俺はそろそろピアノ弾く役だなってなって、それでわざと向こうからさも正常のピアノとか言い出してますよね。そうでした。いやそこまで気遣ってくれるのかなと思いましたね。人の作品までそんなに気にしなくていいよみたいな。でもおかげで自然にピアノがカーテンが開いて出てくるみたいになるっていう。もう自然でした。あれちゃんとねそういう心配してくれててなってるんです。でもそう考えるとやはり先ほどのお言葉にあったように本当にもう24時間映画を作ってらっしゃるんですね。奥さんも言ってましたよね。言ってました。映画の話しかしないって。言ってました。本当にそうらしくて、奥さんがさすがにどっかちょっと旦那さんと離れる時間を作りたくて、作った方がいいんじゃないかって友達とかとなってテニス始めようとしたんですよ。テニス始めようとしたら、テニスは俺もやってみようかなって言ってテニスも一緒にやることになっちゃったって言ってました。でそれで一緒にいる間はずっと映画の話をしてるっていう。とても本当に仲がいいんですね。ずっと映画の話してるんですよ、本当に。もう一緒にいてもそうずっと映画の話してるんです。だから僕から見るとこうはなれないっていう見本ですね。僕ねなりたいっていうことがもう前提としてもはやないですね。無理だっていうか。で立派な人を見ると俺はこういうふうになっていきたいんだとかって指針、違う指針ではあるんですけど、大林さんみたいになりたいとかそういう人いると思うんですけど、この中にいるかもしれませんけどね。聞いてみますか？いや大丈夫ですけど、でも一緒にいたらね絶対思えないと思いますね。もうねちょっと何日かいたらね俺は無理だみたいな、ちょっと俺違う方向に考え方にした方がいいみたいな。英樹さんでも目指してるんですよね。いや僕もきっかけはやっぱり大林監督の映画を拝見してやっぱ自分でも撮ってみたいと思ったんですけど、やっぱりおっしゃる通り今回ご一緒させていただいてやっぱ本当に一つ一つが本当驚くべきことが本当にいっぱいあって、集中力とか、そういうのも含めて8ミリフィルムをなんて開けて出すところがあったんですけれども、あそこ以外にも30本ぐらい海外で撮られてた8ミリフィルムがあって全く編集されてない実景ショットなんですけれども、プライベートフィルム、いや多分それが何らかお仕事で行かれて同時に回されてたと思うんですが、30本全部コマ撮りなんですよ。でそれがコマ撮りでカメラ内編集っていうんですかね、カメラの中でも編集して面白く見せられるようなものが30本あるんですよ。ですからなんていうんですかね、集中力とバイタリティといいますか、もうちょっと本当に無理だとは思ってたけどやっぱり本当に無理だったっていうのをまざまざと思わせられました。
すごい尊敬できる監督だなと。で編集本当に頭からそうですよね一コマ単位で全部自分で指示しながら全部頭からずっとやってって3時間の映画作るんですからね。それ普通じゃないですよね。じゃないと私の知る限りでは。ずーっと毎日来て座ってずーっとそれをやり続けてるっていう普通か。いやでも普通じゃないよね。そんなないと思います。はい。はい、ではまた皆様からの質問受け付けます。いらっしゃいますかね。質問のある方、手がたくさん上がりました。はい、今手を挙げていらっしゃる女性の方ですかね。はい。はい、今日は貴重な時間をいただきましてありがとうございました。犬童監督にとって先ほど大林監督のされていることはもう真似できないみたいなことはおっしゃってたと思うんですけれども、そうは言っても大林監督の作品とかそれからやられている手法とかで犬童監督にとってここは真似したいなとかこういったところは自分の作品にも影響が出ているっていうところは何かありますでしょうか。これはハウスっていう作品が僕は大林さんの作品は実験映画というかドラキュラとかコンプレックスの頃から見てた上でハウスを見てるんですね。すごくマニアックな中学生だったんで、中高生だったらもう先に実験映画とか見に行ってるような中学生だったわけですよ。名画座に通ったりとかしてて、でそのドラキュラの時からやっぱり惹かれてるものがあるんですけど、大林さんのその作品にそれはなんかねやっぱセンチメンタルの質なんですよね。センチメンタリズムの質というか、それはその時代の大林さんだけではなく、いろんな小説家だったら漫画家もだんだんそういうことを多くやり始めてたかもしれないんですけど、なんていうんですかね、まさにその時が過去になっていくというか、もしくは今はすでに過去だというか、そういうある種の独特のセンチメンタリズムっていうんですかね、今この瞬間もいつか過去になるっていうふうに今を見るっていうのかなっていう、その独特のセンチメンタリズムみたいなものやっぱドラキュラから惹かれてて、やっぱりハウスでもその若い本当に生き生きした女の子たちが消えていくっていうその瞬間がまだ生きてる時からすでに過去が始まっているみたいな視点っていうんですかね。それはやっぱり大林さんの映画ってやっぱりすごく自覚させられたというか、はっきりそれをやろうとしてたというか、ハウスの頃に、ドラキュラからやってるんですけど、若い女の子でやるってことでさらにそれがはっきり見せつけられたりとかして、それはどっかでそういう視点で今自分が撮ろうとしてるそのシーンを見るっていう時があるとは思いますね。高橋さんはどうですか。そうですね。でもやっぱりはっきりその編集に対する意思というんですかね。すごい有名な言葉なんですけれども、フィルムっていうのはその1秒間に、24コマなんですけれども、その間の黒コマの残像現象で、要するにその黒コマも同時に見ていると。そのフィルムとフィルムを送る間の黒の間のその残像の中が一種の心臓と心の像となってその自分の中にイメージを作るのだっていうようなことをおっしゃっていて、やっぱりそういうなんていうんですかね、見えるものと見えないもののなんかそういうフィルムの持ってる構造から来るセンチメンタリズムというかロマン主義というか、そういうところはすごく僕はやっぱり影響を受けてると思いますね。ありがとうございます。まだまだお話を伺ってまいりたいんですけれども、お時間が来てしまいましたので、最後にお一言ずついただけますでしょうか。はい、そうです。ぜひ大林さんの新作の海辺の映画館を見ていただけたらと思います。で、今僕が言ったように全身全霊で作ってる本当に映画なので、それを体感してもらえたらなというふうに思います。はい、はい、ありがとうございます。最後に一言お願いいたします。ぜひその大林監督の新作と同時に犬童監督の新作も今公開中でございますので、とりあえず今日は忘れてていいです。素晴らしい映画ですのでぜひご覧ください。はい、ありがとうございます。
ありがとうございました。それではここからはですね、マスコミ向けのフォトセッションに移らせていただきます。マスコミの皆様、ご準備をお願いいたします。はい、ありがとうございました。以上をもちまして Q&A セッションを終了させていただきます。犬堂監督、高橋監督、どうもありがとうございました。皆様大きな拍手でお送りください。